完全におじいちゃんが引いてくれたラインを私たちはどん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 登ってるっていう感じですね。一緒に見てた映画がミュージカル映画だったから、英語の歌をずっと聞いてたんですよ。これの英語の意味は日本語ではこういう意味っていうのをおじいちゃんにずっと教えてもらってたから、そこから英語が好きになって、和訳することが好きになって、中高時代とかは英語の勉強するために洋楽和訳をして英語を勉強してたんですよ。私は塾に行かずにずっと歌で英語を覚えてたんですね。それは完全におじいちゃんの影響だったんだと思う。おじいちゃんは英語もできたんですか？そうなんです、英語も得意でした。いや本当にすごいおじいちゃんだ。すごい。おじいちゃんは慶応出身だったんですよ。おじいちゃんおばあちゃんの子供ママも含めて誰も慶応行かなかったから、うん、3人の孫誰かに慶応行ってほしいってずっと思ってたんですね。おじいちゃんが亡くなって、うちのお姉ちゃんがその当時すっごく反抗期で、もう全然勉強もしてなかったくせに、お姉ちゃんもおじいちゃん大好きだったから、おじいちゃんが行ってたあの慶応大学に私は行くって姉がそこから改心して、めちゃくちゃ勉強して姉が慶応行ったんですよ。だから私も姉を見て、え、お姉ちゃんが行くんだったら私もって言って一緒に勉強して私も行ったっていう、完全におじいちゃんが引いてくれたラインを私たちはどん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 登ってるっていう感じですね。へー。